何ピンポーン。はい、お願いします。え、誰？ご飯です。ご飯が届いたら分かるんだけど、ここ誰？あ、フェアリルックみたいな赤がだったけど、今の誰？属性間に合ったんだよね。うん、そうね。で、あの、はい、前の現場の格好のままだったんで、今着替えに行きました。こんばんは、江戸さん、道の江戸さんです。俗所に似た綺麗な人だったな。そうな、ああ、そう、あの NGC にはあんな感じの人はいないはずなんでね、ちょっとあれでしたけども、うん。あの格好でアフレコしないだろ。そう、いろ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 あれだよ、仕事はたくさんあるよ。ちょっとなんか見たことない感じでしたけども、はい、というわけで始まりました、ドラゴンクエストビルダーズ2破壊神指導と空っぽの島、生放送でございます。第2回目となります。続調なんとか間に合います。はい、続調などが間に合いましたんで、通常通り進めたいと思うんですけど、今ちょっと着替えてるのでちょっとだけお待ちください。はい、さっきの人はね、うん、そうね、なんだろう、知らない人だな。うん、うん、あの人は知らない。うるさいな、何？あれ？あれ？あれ？つなぎじゃない。それな、え、何その黒色は今度。服だけど、それはわかるけど。それ何？な、服。靴と履いてくるのは靴。戻ってきた。間に合った。間に合ったね。おめでとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。俺より着替え早いよ。これおめえ遅えな。おめえ着替え遅えな。どんだけ気が遅えんだよ、雪坊主はよ。あ、雪坊主だ、今の。今、雪坊主だわ。マジか、うん、遅えな。はい、というわけで始まりましたけども、うん、はい、続調間に合ったんでね。間に合ったよ、やった。やっていきましょうかという感じなんですけども。鼻水出てきた。鼻の水。あのね、うん、花の水、昆布の水、新春感謝会みたいなやつの新春感謝賞の司会やってたの。あー、なるほどね、うん、そういうことだ、うん、まあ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 、江戸さんと色かぶったの。それはさ、俺からはさ、外せないからさ、そっちで外してくださいよ。いや、なんか変えるとかないの？スタジオ江戸江戸になるから色変えますみたいな。江戸江戸にはならないけど。江戸江戸にも江戸の実にもならないし、江戸みりんにもな、江戸みりんってなんかあれだな。江戸みりんはスナックっぽくてやだな。江戸みりんはむしろなんか、うん、あの老舗のみりんでしょ、それ。江戸みりん。元祖江戸みりんみたいな。コンビニのスナックコーナーに置いてありそうだけど。ひでえ。江戸ひろきにもないし、江戸姓はね、あの横浜のね、中華まになっちゃいますからね。から江戸清だったら、江戸清まで一緒ですからね。一緒ですから、ね、なんかスタッフがご飯届いたから、のみさん食べるの食べていいよみたいなことになってるけど、食べんの？ご飯やる、とりあえずやるわい。じゃあちょっと今、うん、あの若干小注意があるから、小注意、うん、説明、あ、小注意があるから、それ説明してあげて、ちょっと食べて、はいはい。反省だ。ずるずるすんのかな。うん、はい、属調大好きナポリタン、はい、この放送はですね、ドラゴンクエストビルダーズ2の生放送なんですけども、ですけど、Twitch とニコ生のみでの放送になっております。フレッシュの方は放送しておりません。はい、そしてですね、Twitchの方ですが、諸事情によりチアを入れないでください。入れないでください。はい、オスナオスナじゃないよ。オスナオスナじゃないです。最低1万円から入れられるようにはなっているので、入
入れられないわけではないんですけども、入れないでください。申し訳ございません。はい、よろしくお願いいたします。で、それに伴い、ちょっと今日の、昼間というか夕方というかに、はい、再放送ね、通常いつもやってるんですけども、うん、実はね、このこととは関係ないんですけども、うん、ちょっと動画のエラーがあったらしく、再放送がかけられなかったんですね、うん、先週のやつ、うん、はい、で、それはまあかけられなかったっていうエラーの部分なんですけど、ツイッチ側のね、はいはい、なんですけれども、来週からもちょっと、その治安の問題もあったりするので、はい、ドラゴンクエストビルダーズ2に関しては、はいはい、再放送もなしという形でやらせていただくことになりました、うん、はい、大人の事情のせいではなくて、あれは本当普通にエラーでした、申し訳ないです、はい、うん、ですです。なので木曜日、火曜日もやってないか、火曜木曜はちょっと今はね、うん、今のところ、再放送なしという形でやります、はい、はい、なので多分昼間とか夕方とかにひろきが放送ぶっこんでくるんじゃないですかね、ひろきチャンネルで、うん、この間ね1100人超えたんだよね、なんとかね、すごいです。なのでディビジョン真っ盛りで今やってます。うん、そうか、はい、そうそうそう、もうなんか一人でどんどん進んじゃってさ、レベルもう22とかになってたから、すげえ早いんだよね。俺も追いついてない、俺も置いてかれた、俺今20なので、うん、ちょっとねあれなんですけども、まあ明日ね、はい、そのひろきはアサシンクリードがありますんで、はい、そして会員放送でひろちゃんまさちゃん、うん、3かな、もうやりますんで、ひろちゃん、はい、まさちゃんはフリートークなんですよね。一応フリートークですね、ただ何やるとは決めてないらしいので、うん、はい、また明日は明日でなんか違うことやるかもしれないですね。なるほど、はい、です。それは会員限定放送ですので、はい、会員の方はぜひ見てください、よろしくお願いいたします。はい、もうちょっとなんか告知しといた方がいい、なんか食べたいなら、おいしいそして、今週ごめんなさい、エドササイズありません、明日ちょっと私が早くて、はい、すいませんが、お、なんか俺忙しいからちょっと忙しいし、1月やっぱり生きてる、気の人生きてる、1月ちょっともうなんか打ち合わせとかもいろいろ、なんでだよ、食べろよはい、でございます。そう、やっと引っ越しも終わりましたけど、今ぐっちゃぐちゃですけど、昨日後藤さんが家見に来て、引っ越し、それ俺知らないんだ、俺それ知らないんだよマジで、おかしいでしょ、ネットでもあんなに話題になったというのにマジ知らないんだよな、それな、なら騒音障害事件でしたっけ、そっか、そうなんだね、はい、俺ほんと知らなかった、言い方みたいなもんです、あ、言い方もあれだけどねリアル言い方みたいなもんです、そうね、なんかちょっとした雑談だけするならば、うん、あれですね、チムラがさ、うん、チムチムがさ、うん、なんか貞子のさ、あ、なんかリツイートしてましたね、ティザームービーのリツイートしてさ、はいはいはい、あいつは なんで自ら七にこう飛び込んでいくんだろうみたいな、いやだから空気が本当は大丈夫なんですよ、本当そうな、本当は大丈夫なんだけど、やっぱちょっとホラーって言ったら僕じゃないですか、うん、みたいな、こうファッションビビリーか、あいつはファッションビビリーか、ちょっとこれからちょっと疑う目になるぞ、疑う目になりますか、本当ですか、そんなに分かんないけどそれにしたらいい反応ですよ、いい反応をするよね、うん、ファッションビビーだとしても、うん、あの反応をしてくれるんだったら、うん、ホラーの話はするわ、なるほど、うん、誰かと違って、うん、いやいやだ、何が食べろよ、食べるための間なんだからさ、一回の水の部屋でさ、なぜホラーが好きなのかをさ、うん、話させてよ、理由があるの、いや別にいいよ、構わんけどじゃあ今月はちょっともう時間がないから、あれ今月ってあれだよね、もう今日何日よ、24だぜ、バカじゃないの、おかしいでしょこの日付の速さ、日付の速さ違うな、あ、来週一応31日は、うん、あれか、木曜日か、木曜日だよ、来週やるいきなり今から頑張る、分かんない、来週か再来週かぐらいにちょっと一回ね、でも今月やれたらやってもいい、やるかみたいな話はしてたんやで、だよね、うん、だったら来週ちょっと、うん、なんだっけ、飲み水映画じゃなくて、飲み水の映画か、あれは、うん、飲み水映画館だっけ、飲み水映画館だっけ、なんだっけ忘れちゃった、うん、だけど飲み水さん、はい、飲み水の部屋かっこかり、はい、フリートーク版の飲み水さんのそのホラー感についてというか、ホラー話じゃなくてね、
あんまり話すと惹かれるんだよないやあのね、はい、そこはね俺大丈夫だと思ってる。なぜかっていうと、うん、のみさんの会員限定放送を見る人は本当のみさんを嫌がってる人は見に来ないから。本当私、うん、本当にあれですよ。でも、うん、去年の2018年の反省はみたいなのテレビでカットされたけど、うん、あのスカットされたの、うん、あの多分尺の問題で別にそんな面白くないから あれですよ、はい、中日新聞のスタッフさんに、うん、そのあれここで話したかもしれない、なんかあの好きなホラー映画はって話して、うんうんうん、マーターズのオリジナル版が好きですって言ってなんで好きなのか話してたらほら、うん、なんかちょっとあそろそろ時間だから行きましょうかって言われちゃったって言ったやつはい、はい、引かれたって引かれたやつね。もうすっと止めないといけないやつになっちゃった、うん、判定のやつね。お今更のみさんに引くことはないだって、うん、優しい、ね、はい、あであれば全然全然、うん、はい、じゃあまあ来週か再来週ちょっとそれやろうかね。ちょっとまあ何でもいいよ、江戸さんと2人でボードゲームでもいいし。2人でやる2人でやれば何かあるかな。2人からっていうのありますか。2人からあるか。あるある。将棋はボードゲームっていうのあれはあれなんつうの、ゲームなのかな、まあ、テーブルゲームだから一応そうなのか。ライブを2人でやってどうすんだよスピードだろやるなら2人で、うん、右脳の映画あれ、うん、でも世間の評価はあ、うん、この間大脳分裂っていうカナダのカリム・ハッセン監督のやつを見たんですけど、あの映画アプリの評価は 2.1 とかだったよ。5段階。まあでもホラー映画って割とそんな、私はめちゃめちゃ好きで、うん、あるよよく。でも、うん、ちょっとあまりにインモラルすぎるから、うん、なんかあのグロいとかよりも、うん、ちょっとそういう常識外れすぎることはちょっとこう無理みたいな人は見ない方がいいかも。ちょっと有名なセルビアンフィルムよりひょっとしたらこれはインモラルではないかなと思う表現が一部混ざっているので、あ、ね、うん、あ全然そういうのいけらそうみたいな人だったらおすすめするんですけどまあまあ何割か NGC の視聴者もそれいるからさ、うんうん、そういう人なら見ていいと思うよ。そういうことですね。はい、はい、じゃあのみさんプレイで今日もやっていきます。よろしくお願いします。フュージョン。フュージョンしないって言ってない。俺とのみさんがフュージョンしたら何なんだよ。小坊主名前からないから引き継いでるものがここだけじゃん。どっち、うん、族長女。あでも51分かこっちか。51分だね、うん、族長女、うん、下がねオートセーブなんですよ。あ、なるほど。で下が手動セーブの方だから、うん、うん、そうほら江戸さんの真似しね先週ね、江戸さんの真似して割と似てるみたいな、あのどれどれフリートークでの水の部屋かっこ早番で私が江戸さんの真似して後藤さんも江戸さんの真似して江戸さん何おるんじゃいみたいになったねって。なった、確かになった。はい、はいはい、私はあーもうあーここ綺麗にしたい。落ち着くわこの絵落ち着くわ。小麦の種ね。そう小麦の種を、うん、左に取りに行くよ、うん、まずその悪魔神官さんに話しかけて、うん、この人、うん、今出てるクエストを確認しましょう。はい、大農園の道言えてないですね。達成キャベツの収穫クキャベツを吸い、これ江戸さんのパート。それ終わってる、はい、それ終わってる、読んでよ、読んで江戸さんでしょほら、うん、はい読んで読んで。俺どんなキャラだったか全然覚えてないけど、小麦粉50個収穫すべしじゃ。かつて人々は門蔵裏小麦でさまざまな食べ物を作ったという。小麦は島の豊かさの証なのだ。種がもしないのなら地べたを張って探すことだな。畑を50マス作るべし。広大な畑こそ門蔵裏の風景。大農園を作る足が50個作ってください。畑を健康な土がないとダメだぞ。以上はいっていうとこです。そして小麦の種、はい、うん、どんなキャラだったかな残るお題は小麦の収穫と50マスの畑作りです。昔噂で聞いたんですが、ここから東に行った場所にある集落跡に小麦の種が隠されているとか。族長さんお願いします、地図を頼りに集落跡に行って小麦の種を探してきてください。はいってことで左に行ってくるぬ。左じゃねえ入れとく焼きキャベツ。あ、や焼きキャベツっていうか野菜炒めになるかな。今食ったね、生で食ったね。またかい。でそこ丸ボタンを先やるな、ね、料理するってやる、ね、あ、そうだ、そう、うん、入れて、そうから料理する。そうです、そうです。でもキャベツはキャベツでそれなりのお腹になるから。お腹になる、うん、お腹にまた食べちゃう。また食ってやだちゃんと見て。見てるのにちょっと動いちゃうの。わかるけど、わーすげえわかるけど、それ、うん、20% 回復になるはずなんで。あれ走るの何ボタンだっけ。わかった、わかんない。
あれ今走ったでしょ、止まれる、ね、あ、やべえ、俺混ぜちゃった、L1 か R1 じゃなかったっけ、あ、また食べちゃった、え R1 です、 R1 かグランプリ、うん、あれそうした、そうした、バツでジャンプだよ、うん、そうそうそう、まだね、2回目なんで、2回目なんでね、申し訳ない、ね、この間ね、あっちに行ったらなめくじ祭りだったんですよ、なめくじ祭りだったね、シュラカートにわらわらと、お、人間ちょっと俺の口を聞いてくれって、くれって聞いたな、これ、この間。小麦倉庫だったとこがあってな。お気に入りの餌場だったんだが、いつの間にか魔物留守になっちまって、それ以来おまんまの食い上げなんだ。まったくやってらんねえぞ、名門を命が欲しいのは近づくなよな。ちなみに、喋るのかよ、まだ。この島に住む俺たち、大ネズミは悪意のない、かわいい、くも愛らしい大ネズミだ。消えちゃった、消えちゃった。あ、それ、気にしなくていいっす。あっちで見てください。なんでや、うん、はい。大ネズミさんはこの島では仲間だっつーことだな、うん、そういうことじゃ、ここはクリアしましたね、この間、はい、ビルダーズパズルは。この先かな、うん、じゃあ小麦マップ、右上のマップを見ていただくと分かります、あ、びっくりマークマン、それです。なんで危険なとこにわざわざ行く、まあ別に壊しちゃいいんだけどね、丸ボタンで切り替えてハンマーに行きますよ、覚えてますか、うん。いやいや、なめくじ大事だから、なめくじ大事、それは確かに、油マン、油マンってひどいね、油谷さん的な、油谷さん同じこと考えてんのかい。木も切れますからね、切るっていうか叩くだけど、避けられないですね、ジャンプではね、ダメか、ダメなんですね、あれ回避ボタンみたいなのありましたっけ、ないです、なかったか、うん、走るしかない、ね、走るしかない、うん、丸ボタンで、これだ、それです、あれでも金もいらねえよみたいな、すごい先週言われてた、いやでも84あるしかないけどね、あ、すげえ、指導が超頑張ってくれてる、すげえ、水水水水水、あ、うん、あの人、あの人、違う、あの人じゃないです、これ、これは普通の骸骨剣士です、普通の骸骨剣士、普通じゃない骸骨あの、あらよ、あ、いていていて、いや、蜂しかないからね、あ、おー、野菜炒め、野菜炒め、食べて食べて食べて、うん、ここなんか、うん、あれだよ、何よ、なめくじのスクツなんちゃん、いやいや、なめくじ買わなくていいよ、もう、進んでいいよ、これだけ、これだけ、これだけ、3匹だけ、お願い、3匹だけ、買わせて、あ、なるほどね、それわかりやすい、今、のみさんが、うん、やりたい欲求を言えば、視聴者がわかるから、うん、なるほど、今この人これやりたいんだと、なめくじ借りたいんだ、なめくじ借りたいマンだったのね、さあ、うん、来ましたよ、うん、来たね、なんだこれ、また面白い建物だな、ひょっとしてここに種があるのか、うん、族長、とにかく上に登ってみようぜ、すごいね、族長やりたいことを的確に指示してくれる、足腰弱いからあんま行きたくないな、そっか、そんなキャラでしたね、この子、族長キャラ、おお、ハンマーの方が早いけどね、族長が、族長が、あの、壊れた木の部分を壊したもんだから、指導も一緒に、あ、俺もこれやっていいんだってなってますよ、そうだよ、うん、壊せるものは全部持ってけ、あのね、はい、正解、あの、正解じゃないんだけど、正確には今窓枠が欲しいから通るよ、窓枠床枠窓枠っていうか床かな、うん、2の時は俺はさすがに1をやってたからなんだけど、うん、そのあ1の時に、うん、もうとにかく新しい建物が出たら壊す、全部ぶっ壊すんですよ、私だってポータルナイツでなんか中華風の建物みたいなとこ行って、うん、全部壊して全部持ってきたもん、それそのままなんかあの、うん、建て替えみたいな、うん、そうそうそう、自分のフィールドに建て替えみたいな、うん、それをねやってしまうんですよ、うん、あとなんかすごい柵好き、柵好き、柵作れるよ、だから木で、知ってる、うん、でも木がもったいないかな、うん、木いっぱい取ってるじゃん、とりあえずそろそろ上の頃、これ色が違うんですからね、え、どれ色が違う木、これ、あ、うおー、それ壁でしょ、多分木の壁じゃない、切り干し大根みたいな、切り干し大根ではない、あ、いっぱいです、あドクロいらないんじゃない、あとは土いらない、泥ドクロいるんだよ、ドクロがいるんだ、じゃあ泥土がいらない、
薬の葉。泥土がいらない。泥土いらない。うん、それ。あ、送ってくれ、ね。恋は。オプションボタン押してもらって。あ、違う、違う。上でいいんだ。十字キーの上だ、うん。で、それでね、押して捨てるって言ったので、ね、そうだ。丸ごと捨てれるんで。木の壁でしたね、やっぱりね。うん。なんだったら、この木の階段も取れるぐらいですよ。やめよう、やめよう。ただ今持ち物がない。持ち物場所がない。持ち物場所。いや途中で壊しちゃうと落ちちゃうからさ。分かっとるわい。あ、なぜか。欲しい。これは言っとくわ先に、うん。なぜか置いてある、うん、そのなんだ鉄のそのなんだなんだっけ交渉じゃなくて。作業台みたいなやつ。作業台みたいなやつ、はい、そう、それをがあるときはだいたいなんかそれで作るっていうのを求められるのが近いので、できるだけ最初は壊さない方がいいです。マジか、うん、早く言って。いや最初知らないからしょうがないそれ、うん、本当はそこにある金床でなら武器も作れちゃう気がするけどな、うん、誰か小麦の種と引き換えにヒノキの棒でも装備させてくれない。ヒノキの棒も持ってる。これヒノキの棒、うん、自分の装備外せないんですか。いや、今さあ剣の、そうか、装備して、うん、そうすればちょうど、うん、で、そうか、さっき地箱に装備した。そうそうそう、女の子だった。地箱だからね。ああ、うん、地箱連の地箱ちげえと思うけど。なにこれ、いい感じのヒノキの棒じゃん。やろってか、あんた誰。この武器あんたが作ったんだ。てかビルダーってやばい人じゃん。まあけど俺言っとくよ、2発ぐらい殴らせてもらったし、おかげで教団の教えに従ってこの収録後ぶっ壊せるし。ぶっ壊したいじゃん。あれあれ、私ってばなんだか嫌な予感。いろいろコーヒーとか飲んでる途中に、あ、いっぱい来たよ。アリ祭り。アリ祭り、あ、何 EDF EDF だね、これ確かに地球防衛ビルダーズですね。二人ともお願い、あのアリの大群倒すの手伝って、お礼はちゃんとするからさ。いっぱいいるからね、下に降りて戦うよって言ってるから。ちょっと待って待ってそこから降りんの。死ぬか。あ、ジバコー、ジバコダメージ受けてんじゃん。あいつ下に降ろしてあげようかなと思ってそう、ダイナミックエントリーやめろし、お前もかい。見えない見えない千葉子頑張れ。アリは実はね弱いんですよ。アリですからね。アリですから、うん、もう数でしょ、ひたすら数でしょ、うん、追いかけるのが大変、一匹ずつ、ね、逆に、うん、まあマークが出てるから分かりやすいけど、あとホーミングしてくるっちゃ、うん、してくるから相手も落とさないんかい。あ、ここは落とさなかったね。倒した。アイアンアントだったんだね、こいつ。やったぞ、うん、来た。アリたちを倒せたね。あんたが作ってくれたヒノキの棒、マジにいい感じ。あー、今の何、体からなんか出たようなって、まあそれはともかくなんだ、うん、あんたビルダーって言ってたけど、なんか企んでるわけ。うん、昆布の島にする。え、昆布で畑を作ってる。そのために小麦の種を探してるんだ。畑を作るとか破壊神様の罰が当たりそうだけど、あんたが作ってくれたヒノキの棒マジにいい感じだったし、私ってばものづくりに興味湧いちゃった。これ遅くなっちゃったけど、ヒノキの棒を作ってくれたお礼だよ。やった。よい、午後5つ。小麦は重要っすよ、うん、私はモンゾーラの衛兵ジバコ。小麦の種を植えるとこ見てみたいし、あんたたちの農園に私も連れてって。昆布畑ってどういうことなんだよ。昆布畑で捕まえて、これで一応ここの小麦クエスト1個終わったから、うん、一旦なんか取りたいものがあるだったら、ここを取るなら取っていいですよ。 OK、うん、やりすぎないようにね、うん、やりすぎないようにね、時間かかりすぎるからね。はい上行ってみたいです。ああ、そうね。あと金床がさっきほらヒノキの棒がない人のためにここに置いてあったんですよ、金床がね、うん、いや、石は結構必要です。枯れ草は必要です。みんな必要じゃん。まあ、いや骨だと思うけどね、間違いなく、うん、金床いいや。あれ、上行けなかった。もうそれはあれだね、
なんか自分の力で行くことはできるかもしれないやつですね。あ、まあ確かにね、うん、まあ、大きゃいいからさ、とりあえず戻ってみますか。あー、すごい珍しく正論。 そこから行くのだからいいけどさ、別にだってこれおしゃれだから、なんかこう、うん、家建てるときにいい感じのアクセントになるかなって。あ、じゃあ落ちるためにじゃなくて撮りたかっただけか。そうそうそう。あ、なるほどね。まあ最後落ちれば一石二鳥じゃんみたいな結構食らうけどな。まあ野菜炒めいっぱいあるからいいんだけどさ、うん、そうそうそう、うん、そうそう、10回油ついに油としてやらなかった。ジョバンニ、続投に木の切り株の座布団を持ってきたわけ。油わかりやすい、すごくわかりやすい。俺が昔組地にスカイリムの時に言われたことのやつですね。あなた今何をやるのか言いなさい。そう、わかんねえから。油ああ、そうですよ。読書、読書。はい、あれ、実際切り株に座ってください。あと何個あげるね。別にいいよ、俺いいけど。字になっちゃったら困るから。もう字だから大丈夫。汚ねえ。汚ねえとか言うなよ。汚ねえってひどくね。油汚ねえわ。汚ねえわ、全国の字の字に謝れ。字の話とかしやがってよなあ、そうか。何さん残念、そこのは壊せません、でも、そこのは壊せます。イエーイ。だけど持ってない。あ、持ってた。あれ、なんで持ってるの。なんだろう、なんか捨てた。あれ、一番右って何だったっけ。覚えてないんだ。あれ、なんだっけ、一番右って覚えてないんだな。ん、あれ、なんで1個アイスさ骨か、骨置いたのか。骨、あれ骨どうして置いた。置いちゃったの骨。どっかに骨置いてきてるわ。置いてきちゃって取ってくる。ないよ、わかんないもん。だってだって骨かわいいのに。骨より石の階段の方が圧倒的に使うから。ビルダーズの骨かわいいんだもん、うん、いかんと取れるから。あと石結構持ってたらいいよね。まあいいや、石、うん、ダメだね、ダメだ、余計なこと言っちゃった。いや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 、階段ならあるんじゃない。階段ならある、うん。階段は結構やっぱ段差があると歩きにくいから、うん、そこら中こう階段つけたりしますよ俺は。あ、ゴーストマンだ、強いと。あ、それ強いよ。倒すとすげえ経験値もらえるけど、すげえ強いから。あれ、あ、でも地箱いるからいけんじゃない。あ、そっか。これね、あのワープするの。ハゲが来た。え、ハゲじゃねえよ、キメラなドラクエ名物キメラですよ。こいつほんと強いからね。こんだけ与えたの、こんだけ。みんながタゲ取ってる間に。あ、正解正解。うわー、いってー、なかなか。いや、もう多分ね、全開したから結構やばいと思う。この現れた時の一撃が強い。そうそうそう。ちなみにこのゲームの、うわー、あー、死んだ後ちょっとだったのに2回だよ。だから前回にしとけっつったのに。まあまあしょうがないね。作者さん、しっかりしてください。目を開けてください。は、夢か、はい、まあどっちにも戻る。ペナルティ的なものはないんですか。一応ん、ペナルティはないはず。うん、デスルーラー完了です。王族長死んでしまうとは情けない感じ何事だですけどね。あ、そうか、情けないじゃないの。あれあれ、何事だ。だ、情けないは何、情けないの。情けないも聞いた覚えがあるな。これが噂の大事との縁なんだ。あんたたちが作ったのってマジでやばいね。私、衛兵だしさ、物を作るのはあんま自信ないけど、この場所を守るくらいならできるかも。私キームだ。もうハーゴン教団なんかやめにする。あんたのビルダー教に入信するよそう考えるとなんか嬉しくなってきた。これでダサい服の連中ともおさらばだね。あ、エドさん、早く早く早く。なんだっけ。おいおい小娘、いい度胸だな。その兜コッパミジンに破壊してくれようか。え、やば終わった。ジバコが仲間に加わった
ティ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 めっさ構えてる。でも大丈夫です。チャコがなんか話したぞ、うん、お、族長さん、新しい仲間と小麦の種を見つけてきてくれたんですね。この島の人たちはハーゴン兄弟の教えが広まってから畑を捨て物作りをやめてしまいましたが、そんな人たちを物作りに目覚めさせ仲間にしていくのもビルダーさんの務めなのかもしれませんね。そうか、ここで物を作っていけば俺たちの空っぽ島で緑を作る仲間を見つけていけるってわけだな。うん、それはそうと族長さん、無視です。最近はいろいろな素材も手に入って荷物が増えてませんか。実は私、族長さんのために荷物を入れておける道具を作ってみたんです。やったー、やっと来たよ。昆布がいっぱい入れられる。骨、これで昆布、その袋があれば骨がいくら増えても持ち運べます。これからの冒険に役立ててくださいね。やったー、まあ、いくら増えてもっていうのは実は嘘なんだけどね。そりゃそうだ、うん、それじゃあ族長さん、千葉子さんからもらった小麦の種を早速植えてみましょう。もしキャベツと植え替えたいならハンマーで届けようと言わせて植えてください。はい、なるほどね。それより綺麗な土が欲しいじゃわし、うん、これで、ね、今いらないやつに例えばカーソル行って、うん、まあ1個横の木、あ、それでもいいや。そう、それをで、うん、十字キーの下を押すんですよ。そうすると勝手に袋の中に入ってくるので。袋ってそういうことか。そうそう、なのでだいぶ楽なのよ。いろいろここをきれいにしておきたい人がいるじゃん、私、うん、だったらそうで、必要のあるものだけそっちに入れといてみたいな、うん、そうそうそう。あ、キャベツいっぱいなってる。ただ、うん、小麦用の土が、はい、うん、空きがある。5個ちょうどあるんだね、これね。ああ、ちょうど5個ですね、うん、え、ここには植えられないってこと。それはもうキャベツの種が埋まってもっこりしてるじゃん。ああ、そうで、耕されてるとこが5つちょうどあるのよ。ゲットワイエンタフ、ゲットワイエンタフ、一人でもっこりって言ったから植えられた。全然気づかなかったわ。やったね。で、ジバコなんか言ってる。なになに、うん、族長、私があげた小麦の種いい感じに植えたみたいじゃん。だけど健康な土が全然足りないみたいだね。このままじゃ大脳トレンとかほど遠いよ。それはそうなんですが、いくら私が畑作りの天才でもこればっかりは。そういえば私、この辺に住んでる大ネズミから噂を聞いたんだけど、教団に追われて天然としてる腐った土をきれいにできる一族の末裔がこの辺りをうねうねしてたんだって。おぉ、なんだろうね、うねうねしてるやつって。本当ですか。もしその人を連れてきたら健康な土を増やし、あー、やだ、行きたくない。族長、気づいたもん。やだ、パプア島にいるやつでしょ。知ってる。なあ、やだよ。なんでしょうね。まあ、PV とかね、オープニングのあのムービーでもなんか見た気がしますけど。やだよ、うん、子供の頃触れたのにもうやだよ。まあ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 。しかも大きいんでしょ。私マリオやっててもなんで花ちゃんっていう生き物いるんだろうと思うもん。行くしかないよ。まあ行くしかない、進めるためにはね。キャベツ焼いてくればよかった。まあ、あ、まあいいですよ。あの、いくらでもまた戻ったらできてるから、うん、キャベツ、うん、そうか、じゃあ綺麗な土っていうのは綺麗にしてもらうしかないのか、やっぱり今はね。あ、うんうん、あの、単純に綺麗な土というものが存在する場所ももちろんあるはあるけど、うん、今の段階だと基本的には分かんないので、それが、うん、なるほど、うん、標準いいの間違ったら自分の向いてる方をびっくりマークだと思ってた。なるほどね、逆に行ったのか。はい、小麦の方に行ってました。そういうことだ。あ、なんだあいつ。あいつはオークです。倒せる。うん、倒せないことはないけど結構きついかな。また死ぬかもしれんという覚悟で行くならやってもいい。このレベルだと結構きついけど。リーチ投げ、うん、で、まあ放送回数も少ないんで一応言っときますね。はい、このゲームの、うん、ヘイト管理っていうのは分かるっけ。ヘイト、はい、あの、はい、ターゲットがどっちを攻撃するかっていうのが、はいはい、俺いろいろやってみたんですけど、うん、ダメージ量じゃなくて、うん、手数なんですよ。なるほど。なのでこっちが連続攻撃してると確実にこっちに攻撃が来るんですよね。こうやってやってると。そうで、
なので指導とか仲間に攻撃をガンガンさせておいて、うん、自分が後ろから攻撃するみたいなのもありっていう、攻撃回数をちょっと減らしていくようにすれば自分に打撃が来ないっていうことに気づいたので、まあ当たらなければどうということはない、うん、多分合ってると思う。一応俺情報なんで、俺がやった感覚での情報なんで確定か分かんないんだけど、うんうん、でもいろいろ試したんだよね後半。そしたらね、あれこうしてれば俺のとこタゲ来ないなって。なるほど、うん、なったんだね。そう、でもあんまり今自分が手数出してないから指導にしか行かないじゃん、うんうん、で今4発連続で攻撃したからこっち来たしっていう、うんうん、お放送が止まった。トマト、ね、ニコニコが止まってる。うん、うん、